イルは基本的にとても平和だし、ここが好きだ。本土の混沌を忘れ、ゆっくりできるから。この島の気候は独特で、あらゆる種類の奇妙で美しいものを育んでいるわ。朝の後ろに乗って大切な荷物が届くはずだったんだけど、来てなくてね。我々がどうしていないと人々に信じさせなければならない。遠い昔、私たちドルイドはタムリエルとその苦しみを後にしたの。でもここで私たちの古き道は生き残った。騎士は持っている武器ではなく、誰と共にあるかで判断されるべきだと思っているわ。こうして島の燃える心臓が見えると、自然の秩序の雄大さと力がわかるだろう。自然の均衡が崩れてるんだ。嵐、そして炎が古き体制を打ち倒すだろう。隠しておかないと。よし、マンドレクテ。ミティがいないな。ちょっと待って、こっちだよ、ミリ。ようこそ。揺るぎなき邸宅からどんな知らせを持ってきたの？ちょっと待ってね、ゲームの音量が大きすぎる。はい、バカロ卿には会えた？私たちの勝利を聞いて何と言ってた？バカロ卿はゴンファローネ宮殿で祝宴を開きたいようだ。手配をしてほしいらしい。いい考えだわ。バカロ卿は代表団を対話に連れ戻す重要性を理解しているわね、うん、事件があって彼らは交渉に対して疑念を抱いているかもしれない。でも祝宴なら全員が同意できるでしょう。あなたにまたお願いをしてもいい？何をしてほしいんだ？代表団にバカロ卿がゴンファローネ湾での会合に出席してもらいたがっていることを伝えてほしいの。ためらう者がいたらあなたの魅力で説得して。私の魅力？その間に私は準備をどうにかして済ませておくわ。終わったらゴンファローネ宮殿で会いましょう。同盟の指導者たちはどこにいるんだ？それであの王族たちったら自分の身の安全を気にもかけないのよ。それぞれ遊びに出かけてしまったわ。上級王エメリックは聖堂、アイレン女王は港の散策、イルンスカー王子は酒場シストレスの衛兵に監視を頼んでおいたわ、個別にね。ゴンファローネ宮殿の祝宴の準備が間に合うのか？それは私に任せて。ジャカーンに3人の勇敢な船長を集めさせ仕事をしてもらうわ。忙しくなりそうだけど多分なんとかなるわよ。あなたは同盟の指導者たちが祝宴に出席してくれるよう取り計らって。わかった。同盟の指導者の中に招待を断る人はいると思う。あの王族たちは頑固よ。気づかなかった？いや、一瞬でも目を離したら何をしでかすか分かったものじゃないわ。この和平交渉は最重要だと彼らに念を押して、それでもダメなら他の二人が招待を受け入れたと言ってやるといいわ。なるほどね。同盟の指導者と話をさせたいのか？外交を円滑に回すためには時に多少の嘘も必要よ。もちろん王族たちはすぐに策略を見抜くでしょうけど、話を合わせてくれるわ。彼らだってこれが時間の無駄にならないと信じるに足る理由が欲しいのだから。なるほどね。よし、じゃあ行きましょうか。なんか誰かいるかな。いないのか。まあそれぞれが出かけちゃってるからね。よし、行こう。同盟の指導者と話すと。まず教会近いから、教会というか聖堂。魔導士殺しよ。その喜びは君のおかげかな。まだ正式に感謝を伝えていなかったな。
同盟とレディ・アラベルだけでなく私個人のためにもよく働いてくれたな。まだだったよな。改めてありがとう、友よ。超越の魔導士を倒せる者がこの世に一体何人いるだろうか。しかし友よ、聖堂に何の用だ？バカロ教が祝宴に招待しているそうですよ、陛下。またしても王族の義務か。そろそろうんざりしてきたぞ。ほとんど形式だけの催しだというのに、ちょうど国に帰ろうかと思っていたのだ。マラヤ女王は私がいなくて寂しいだろうからな。連れてきたらいい。それとも祝宴は私の栄誉を称えるためのものか。そういう宴ならば断るのは失礼にあたろう。ええ、その他の同盟の指導者たちも合わせてゴンファローネ宮殿で開かれます。アイレン女王とイルンスカー王子もか。もちろん。彼らに出席させて私が出ないわけにもいかんな。それに仮のようなものもある。ようなアメノスと前期の城では助けてもらった。いいだろう。バカロ教の祝宴に出席しよう。ありがとうございます。ゴンファローネ宮殿でお会いしましょう。今後はシストレス諸島の動向にもっと目を光らせなければな。私の怠慢で配信をはびこらせてしまった。これからはそうはいかん。だが固い話はもういい。勝利を祝おう。ではバカロ教の祝宴でな。超越の魔導士がダマート伯爵だったことでディフォート家を罰するのですか。この状況へは慎重に対処するつもりだ。エリア女公爵が本当に兄の計画を知らなかったのかを調べるまで一族全体への処罰が正当とは言えまい。確かに。だが反逆を軽く扱うつもりはないぞ。少なくともダマート伯爵に脅かされることはもうないでしょう。ああ、だが超越騎士団を全員始末したわけではない、それに超越の王とかいうやつも健在だ。あのはぐれ騎士団は間違いなく再び我々に歯向かってくるだろう。しかしリュフォート家に対する判断はダガーが調査を終えるまで待とう。わかりました。なるほどね。さてと次はアイレン女王。テイルズ・オブ・トリビュートやってたりするのかな。さあ、あと一試合だ。金を取り返す機会をくれ。やりた。そのひどい花輪でもかけるの？ブラガス、もうやめたら。トリビュートに向いてない。アイレン女王。こんにちは。私を探してるの？ええ。サマーセットで育ったから海は大好きなの。それで一体何の用？ハイアイルを脅かすはぐれ騎士がまだいるなんて言わないでよ。今ではないです。バカロ教が祝宴に招待していますよ。祝宴？はい。私とエメリックを同席させるための口実でしょ？いや、お察しの通りです。ああ、まあいいわ。前例のない危機を共に切り抜けたのだから、何杯かのお酒と食事を共にするぐらいのことはできるでしょう。それで？その祝宴はどこで行われるの？祝宴はゴンファローネ宮殿で開かれます、陛下。まあそうなるでしょうね。すぐ近くだし、前期の城は超越の魔導士との戦いでひどい状態になってしまったから、あそこをまた会議に使うつもりならバカロ教は相当苦労するでしょうね。ではゴンファローネ宮殿でお待ちしております。持ってきた所持品の大半はパーフェクトパウスが海に沈んだ時に失ってしまった。この島で私にふさわしい衣装が見つかるかしらね。ブレトンの趣味はちょっと合わなくて。って私は何を考えてるの？この服は似合っているのに。またお召し替えするのかと思った。前期の孤島が攻撃される前に上級王エメリックやイルンスカ王子と話したのですか？和平交渉のことを言っているならそういう話し合いはしなかったわ、私たちは重要な問題で意見を違えているのよ。
外交が通常宴会、舞踏会、狩猟といった社交から始まるのは、重要な議題に入る前に緊張を少しでもほぐすためなの。命がけで戦わされることは珍しいけどね。逆に良かったんじゃないかなと思うんですけど。で、それから何を話しました？ナンパしてからどうやって生き延びたか、それから雨の瀬での冒険について話して楽しんだわ。私はエメリックは最盛期を過ぎ偉大な英雄ではなくなったと思っていた。イルンスカーは若くて生意気な王子だと思っていたわ。今では意見が変わった。なるほど。お互いに認めているところではあるんだな、やっぱり。ただまあ国を思えばとかね、戦争で亡くなった人たちを思えば、ね、簡単に気を許すわけにはいかないよと、そういうことだろうね。でもなんかここまではすごくなんかいいなと。やっぱりね、私いろんなキャラクターいるからね、ここの同盟でっていう決め打ちしてないんですよ。だからね、パクトのキャラであったり、ね、ドミニオンのキャラであったり、カバナントのキャラであったりするわけだからそれぞれの同盟にちょっと思い入れがあるから、やっぱりね、その同盟同士はちょっとね、なんだろうな、仲良くなり始めるってなってくると、ちょっとそれはそれでね、なんかちょっと嬉しいというか。どこにいるんだ。上かね。いた。よく来たな、王子。さあ、一杯やろう。その前にお話があります。戦いを耐え抜いた後、お祝いできる場所を探したんだ。残念だが、この宿屋はスカルド王のテーブルに出されるヘラジカぐらいに活気がない。なるほど。友よ、お前さえ良ければ一緒に飲まないか。特にはないと。今はいいです。バカル卿が祝宴に招待しておりますよ、王子。おお、それはいい知らせだ。王族や貴族だらけのパーティーだろうが、ここで飲むよりはマシなはずだからな。確かに。ああ、いや待て、上級王エメリックとアイレン女王は出席するのか。もちろん。彼らが招待を断ったなら私も断るべきだろう、うん、アイレン女王と上級王エメリックは、ゴンファローヌ宮殿の祝宴に招待されております。だとすれば選択肢はないな。私もバカロ卿の祝宴に出席しよう。宴がより真剣な対話へ移行したなら、まあ耳を貸してもいい。ではまた後でな。ゴンファローヌ宮殿でお会いしましょう。スカルド王が体験し損ねた冒険について話すのが楽しみだよ。荒れ狂う嵐、命がけのジャングル、古城での絶望的な戦い、うん、父はきっと悔しがるぞ。まあ嵐に関しては羨ましがらないだろうな。あの人実は船酔いするんだ。バイキングの祖先、バイキングなのにね。まあそれはね。ねえ、船乗りたちだからってね、呼ばないかっていうと、そういうわけじゃないだろうな。スカルド王ジョルンはここにいられなかったことを残念があると思います。父は玉座に着く前、吟遊詩人として各地を冒険して回っていたほどの冒険好きだぞ。上級王エメリックほどの年ではないし、この場にいられなかったことを間違いなく残念があるだろうな。それにあの老いた獅子だって戦いを楽しんでいたじゃないか。まあ死にかけた時は別だろうがね。父に報告を送るつもりだ。いい土産話ができたよ、うん、では和平交渉が再開されるまでここで待つのですか。これ以上特別な事態が起こらなければ残るつもりだ。少なくともしばらくの間はね。ハイアイルの気候はウィンドヘルムよりもずっと快適だし、もう少しぐらい冷気と雪から離れて過ごしてもいい。なるほど。変な悪性に巻き込まれなければいいのですけれど。狂信者たちとバッドマンの気が気よし、それではレディ・アラベルとゴンファローネ宮殿で
合流するハックリングとは目を合わせない。何もないよな。何か失うことになる。何か胸騒ぎはするんだよね。例えばバカロ教がね、超越の王だったりしたらさ、ここに集まってくるのはまずいよね。で、どこにいるんだ。上の階？あ、違う。いるね。あれ、ジャカンどうした？イケてる友よ。ちょっといいか？どうした？イケてない友よ。バカロ教はこれが同盟の指導者たちのための祝宴だと宣言したかもしれないが、みんな前期の城を救った英雄が見たくて来たんだ。私のことか。こうもあっという間に噂が広まるなんてびっくりだ。おいおいおい、俺が一員かもしれないけどな。他に何を考えているんだ、ジャカン。あんたには知らせておかないとな。実はレディー・アラベルと話をつけたんだ。何の話をつけたんだ。俺は借りを全て返したと彼女は思ってる。あんたと取り違えてるのかもしれないが、ありがたいことに変わりはない。というわけでパーティーを楽しんでこい。きっとまた会えるさ。この件には貢献したはずだ。祝宴に出る資格はある。確かに少し変装はしたかな。それにみんな無事でよかったと思ってる。だが英雄家業は性に合わないんだ。俺はこんなに注目されるべき人間じゃない。とにかくレディー・アラベルがメインイベントを始める前に話したがってるぞ。彼女は中にいる。うん。幸運になる、ジャカン。レディー・アラベルと話しに行こう。いるね、みんな。すごいいる。あれ、全員いるんじゃないこれ。ちょっと話していくか。オズバート・バーセル教。あれ、話してくれない。あれ、もう終わったのかな。レディーとスティボンズの村。最高の仕事ではないけど、この会場なら大丈夫だと思う。あ、始まるんじゃないの。忙しそうね。あなたは前期の小島の不幸な仕事でスティボンズと私を助けてくれただけじゃなく、ここにいる名士たちもみんな助けたのね。まあね。あなたをずっと雇えない？無理。まあ仕方ないわね。まあ雇われずとも毎回多分あなたを助けに行くとは思うよ。ねえ、断るごとに。あの呪いの影響は残っているの？あ、悪いけど、あんなひどい経験は思い出したくもないわ。頭の中に口汚くていやらしい船長がいるなんて本当にひどかったんだから。ただ私の中に残った感覚にはちょっとした魅力があるけど。なんだかエロキャラになってきちゃったな。レディー・ローレンとか。スティボンズとこれからどうするんだ。ちょっと待って。なんか変なこと言わないでよ。和平交渉が始まる前に前期の小島でまだ少しやることがあるの。ああ、本当に。その後はわからないわ。必要とされる場所へ行き、スティボンズは忠実に後ろをついてくる。誰かに荷物を運んでもらわないといけないしね。なるほど。有名で需要が多いようだから選択肢はたくさんあるだろうな、あなたは。もちろんよ。タムリエルで最も名高いトレジャーハンターにして作家なんだから。和平交渉のために残るかもしれないし、テルバニ半島やハンマーフェルで変なことが起きているって噂も聞いているわ。おやおやおや。しばらく行ってないのよね。ちょっと待って、何これ。次の拡張パックを示唆しているんではないのこれ。どっちも私がここだったらいいなと思ってたとこだな。テルバニ半島ね、モロウィンドの北東あたりだね。うん。あと、ハンマーフェル、ね。タネスとか。あと、あれだ、シロディールのコロビアの地域との境目ぐらい。あのあたりが舞台になっても面白いなって話してたんだけど。いや、面白いことになるぞ、これは。予定変更？あ、ごめん、ミリーじゃない。
違う違う、なんでスティボンズに寄り添って、なんでスティボンズってそういう才能があんの、もしかして。レディ・ローレント、あの公職な船長の手から救い出してくれてありがとうございます。あの男がお嬢様の完璧に整った頭を荒らしていたと考えるとおぞましい気分になります。まあ少し羨ましかったのですがね。あ、いや、いやいや、今のは忘れてください。スティボンズ、お前はレディ・ローレントが好きなんだな。いえ、いえ、そうです、みんなそうでしょ。立派な貴族の女性ですよ。人柄もいい方ですし、お茶や変なことを命令してくる時以外はですが、妙なことを言わないでください。完全に脈ありじゃねえ。悪気なかったんだ、ごめんな。ただ前期の孤島の呪いが解けた後で何があったんだ。後ってあの後ですか。そう、体を描いて、何も起きていません。みたいな時ね。別に話すことはありません。レディ・ローレントはまだ少し変だったんです。ずっと孤独だった船長の押し殺された感情に、これ話さないといけませんか。ごめんね、悪かった。それでレディ・ローレントと忠実な召使いは今後どうするんだ。ああ、特に大したことはありません。リストを作り、荷造りをして、レディ・ローレントの櫛やブラシ、リーチの呪物を整理しなくては。リーチの呪物なんて、また会うことになるでしょう。お嬢様は口に出さずとも感謝しておりますよ、うん、また会うことになるでしょう。ナダリとは話せない人いるな。あれ、女公爵もいるけど、こんな末席でいいの。上級王エメリックが無事なのは貴様のおかげらしいな。他の指導者たちもか。ダマードが関与していたと聞いて言葉もない。リュフォート家は兄、いや、奴の悪行を正すため最善を尽くすと誓おう。お願いしますよ、上皇爵。信じられないような結果になったな。そうだな。これだけ多くの人を動かしたんだ。君が英雄なのは知っていたが、それにしても。マダクは無事に連れ帰れたか。ああ、アルバトロス騎士団が迎え入れ、遍歴の間に死亡した騎士を迎える墓地へと埋葬されたよ、うん、何度か墓を訪れたが、いいところで眠っているよ。これで正式に騎士になったのか。そうだ、ルフルーリー卿は私の話に感心していた。無敵のマダク卿が望んだんだ。逆らうことはできないだろう。まだ称号には慣れていないが、そのうちに馴染むさ。今後の計画は何かあるのか。しばらくはナビール城の騎士として働くつもりだ、うん、船酔いしないようにするよ。騎士団長からは従者を伴えなんてことも言われ始めている。だからすぐにでも復帰できるんじゃないかと期待しているよ、うん、また会おう、ライアン卿。帽子に合ってるよ。ズゾ船長。やあ、超越騎士団は妨害を試みたが、バカロ教の会議に出席する代表団は生き延び、まだ和平交渉を行うようだ。お前とレディ・アラベルのおかげだ。あなたのおかげでもありますよ。カマルズ・ベインゴを引き上げられる可能性は。いや、残念ながらもう後悔することはない。だが前期の小島での戦いの後、超越騎士団の船が何隻か放置されたままなんだ。私の船は連中にやられたんだから、埋め合わせに一席いただきたいと思っているよ。なんかあれだな、あのザジも同じ声のこと言ってた。で、これからどうするんですか。ゴンファローネ湾で船員を雇い船を改装する、うん、イルンスカ王子がいつまで滞在するのかはわからないが、戻る時こそは無事に故郷まで送り届けられたら光栄だ。なるほどね。それまでは代表団全員を守るとレディ・アラベルに約束した。かっこいいんだよな、ズゾ船長。あれほど多くの困難と挫折があったのに、全ての代表団がついにこの会議場へ集まることができた。もちろんクエンティン・グエロットを除いてね。そうだね。彼の選択は支持できないけど、今が安らかに眠っていることを願うわ。あれだね、プロローグのクエストに出てきた人だね。ようやくアイレン女王があるべき場所に戻ったな。本当によかった。
アイレン女王のことは一日中だって見ていられるくらいだ。これからどうするんだ、ザジ船長。晴れの日が長く続き、歌と酒と愛でいっぱいの穏やかな夜を過ごす。そうなるといいなとザジは願っているぞ。この諸島にはアイレン女王のお世話をする者がいないから、ザジが必要なものを何でもお届けする役目を買って出るよ。パーフェクトパウンスに聖号はどうするんだ。それはキャスカの爪に委ねた方がいいな。ザジ以外に誰がアイレン女王のお世話をする。レディアラベルから代表団の警護を手伝いと強く言われているんだ。ならやるべきことは決まっているだろう。ザジは献身が報われるよう祈るばかりだ。ザジでいいのかな。不安だけどな、俺は。ありがとう、ハルキテ。前期の小島での戦いでは超越の騎士とたくさん戦えたよ。これでようやくパーフェクトパウンス号の船員たちの復讐が果たせたと思う。うん、これからどうするんだ、キャスカは。アイレン女王次第だね。私たちは女王がいる限りゴンファローネ湾にとどまるけど、むしろ都合がいい。新しい船と船員を慣らす必要がある。それにザジから目を離さない。いつも通りね。うん、そうしてくれ。うん、頼む。ジミラ船長。なんで私みたいなただの船長が貴族に混じってるんだって思ってる？そんな風に思ってないよ。ドミニオンに貢献したことでアイレン女王にプローラーの話が伝わったみたいね。レディアラベルと話してきて。また後でね。で、次はどこに行くんだ？好きなところへ。それが航海の楽しさよ。私たちは仕事をいくつか抱えてる。船乗りだって食わなきゃならないからね。でも少し海辺で休息するぐらいの余裕はあるわ。それからアイレン女王が後で話したいと言ってたの。近いうちもっと危険な積み荷を運ぶことになるかもね。なるほど。オブランはここに招待されていなかったのか？あのいじけた猫にはあなたにお礼をするように言ったけど拒否されたの。木枠箱の数を数えなきゃならないだのなんだの言ってね。なるほどね。決して働くのをやめないのよ。でもあなたがしてくれたことには感謝してるはずよ。次はどこに行くんだ？好きなところへ。聞いた、ごめんな。それがジョーベル騎士団長。あれ、話せないんだよ、ジョーベル騎士団長。じゃあイソベル。上級王エメリック、アイレン女王、イルンスカー王子と同じ部屋にいるぞ。落ち着かなきゃとは思うんだが、さっぱり落ち着かないな。エンバーもいるね。なんでエンバーがいるのかわかんないけど。いたいた。みんなあなたとレディーアラベルの活躍について話してるわよ。トールドライ浴で成し遂げたことがちっぽけに思えるくらいね。知り合いだって自慢しちゃったけど許してね。知り合いだと自慢してるのか。もちろん。みんな疑ってしまうのも無理ないわ。同盟の指導者たちを救出して超越の魔導士を倒した人と、魔術で人間にされた羊を追いかけ回した人が同一人物だなんて。まあそうだな。でもそこが面白いんじゃない。まあね、そういうのも好きなんだ。さあ、お祝いに行きましょう。うん、主役はあなたよ。あんまりはっちゃけすぎないようにな、お前はな。レディ・ミリエッテ・ベロイーズ、やっぱりあれなんじゃないの、イソベルの親族じゃないの、この人。ちょっと顔見ようか。似てるかもしれない。まあ似てなくもないな。ヤシテ・ロスレン。今回の代表団の会合により平和がかつてないほど近づいてる。それを阻止しようとする人がいるなんて理解ができない。あなたが代表団を守るためにここにいてくれてよかった。そうだ、レディアラベルがその件で話したがってるみたいよ。揺るぎなき邸宅の様子はどうだ？あなたのおかげで正常に戻りつつある。それはよかった。ビラレインの実験の症状は患者たちから消えてきているし、これで彼らも療養に専念できる。彼らの療養に力を貸すのも大変な仕事だけど、私たちはそのための訓練を受けてるから。揺るぎなき帝徳に戻るのか？もちろん。この恐ろしい戦争が続く限り私は負傷者の治療を手伝う。それに私はバカロ教の夢を信じてるから。
敵として戦った相手と生活を共にし分かり合うことが平和への第一歩になるってね。なるほどね。ドルイドオードリー、ストーンロアモリであなたが助けてくれたのは単なる偶然じゃないみたいだね。あなたには他の人を危機から助け出す才能がある。この部屋にいる人たちすごい顔ぶれだね。あなたが助けた人の名前の中に私とストーンロアサークルがあるなんて光栄だよ。ストーンロアの森は普通に戻ったの？ほとんどね。うん、よかった。自然には驚かされることがあるけど、それも素晴らしさの一部。森の霊魂が道具じゃなくパートナーになって嬉しく思ってるよ。それもあなたのおかげ。サークルはずっと感謝し続けるよ。火山はどうだ？ドルイドは沈める方法を見つけたのか？いいえ、まだ。ストーンロアのドルイドなのにどの石も話をしてくれなくてね。なるほど。森を落ち着かせるので忙しいけど、溶岩の裂け目と火山について調べるのを手伝うつもりでいる。それくらいはしたいから。カーリン船長、数日前は薄暗い地下基地に座らされて、いつ超越騎士団に喉を切られスローターフィッシュの餌にされるかと思ってたのに、こんな経験をするなんて夢にも思わなかったよ。これからどうするんだ、カーリン船長は？上級王エメリックがここで目的を果たすまではどこにも行かない、うん、まあ私は構わないんだけどね。乗組員を雇ってネレーズソング号を修理する時間ができるからさ。あれ、船もらったの？それネレーズソングはそのまま持っておくのか？レディアラベルはぜひって言うし、女公爵も異論はなさそうだからね。本当に名前は決めかねてる。船の名前と幸運って切っても切り離せないものだからさ。なるほどね。ああ、それからここにいる間は代表団を守る契約に同意したよ。ゴールドはありがたいからね。なるほどね。リガート、力を合わせて外交に取り組むこの優秀な人たちを見ろ。全て君のおかげだとみんな言ってるぞ、我が大親友。その秘訣をいつかリガートに教えてくれ。なんだ、自覚があんのかお前。うまくいってない自覚があんのか。そっか、うん、よかったそれが聞けて。文化交流探検隊の調子はどうなんだ、リガート？それで、おお、とてもいいぞ。タニリンとウルゴナシは私の外交が強烈だったので、これ以上外交は不要だと言っていた。だろうな、うん、他の民と外交して友達を増やしてくれと言うんだ。他に外交の対象にしているのは町の全員とだ。船乗りや商人、魚屋や港の労働者、物乞いなど捕まえられる相手なら誰でもさ、酒を奢ってやれば気に入ってくれる。それがどうしてボンハートパクトの役に立つのかはわからないがな。お前が飲みたいだけなんじゃないか、それ。メリナンセ、メリナンセ話せない。会議にいた人だね。ミリラインパーセル。同盟の指導者たちを救ったの？そうだよ。ブローカロック鉱山で私を助けてくれた時もすごいと思ったけど、あなたそれ以上ね。てか雨の日から出てこれるんだな、お前。ここで何をしてるんだ、それで。ゴンファローネ湾より船を探すのにいい場所がある？船のどれかに乗せてもらうわ。それまでは人助けをする。可愛いよな、メリーライン。人々を助けているのか？そうよ。まずはガレー船からネズミを歌で追い払ったわ。小さな一歩だけど、それで人々がやってきて問題を相談してくれた。名前を知ってもらえるようになった。まだ大したことはないけど、でも自力で築いた名声よ。父ではなく私の名前で。これからどうするの、メリーライン？私？楽しく過ごすつもりよ。新しい食事を試そうかな。パーティーに出ても芸を披露しろと言われる心配がないのはありがたいわ。その後は怪物と戦って本物の問題を解決する。あなたみたいにね。これメリーラインは多分この今後多分なんかグループダンジョンのクエストなんかで出てきそうな気がするな。すごい、そんな気がしています。お揃いで皆様。
人が多いわね。しかもほとんどの人が私よりあなたのことを話しているわ。申し訳ございません。奇妙だけどなんだか新鮮。バカロ教がこの宴で何を成し遂げたかったのかわかる気がするわ。同じ部屋の中にいてお互いを殺そうとしないこともできるはずよ。うん、ぜひそうあってほしい。こんな短い時間でレディー・アラベルがこれほど場を整えられるとはな。バカロ教の本来の意図とは違うかもしれないが、パーティーとしては申し分ない。得意なんだろうね、こういうの。私も座り心地の悪い玉座から降り、武器を携えて困難へ立ち向かいたいのだがな。とはいえ、私を害そうとしない人々の中にいるのは気が楽でいい。その仕事は私の仕事ですよ、陛下。バカロ教、素晴らしい。王家の賓客が全員出席している。レディ・アラベルはこの機会にふさわしい環境を作るため、いつも通り魔法を用いたようだな。いつもながら彼女の能力は恐ろしいな。王家の賓客を説得して祝宴に招待してくれたわね。お見事。あなたのお手並みも。難しいのはこの次よ。バカロ教の話を聞くためにとどまるよう説き伏せること。危険な目にたくさんあった後だから、去っても責められないけど。同盟の指導者たちはパーティーへの出席に同意した。彼らは和平交渉にとどまるようだよ。素晴らしいわ。エメリックたちを超越騎士団から救って魔導士の脅威を終わらせたのね。しかも交渉を復活させて平和への希望を取り戻した。さあ、これを。今日の主役はあなたよ。私は集まった人たちに演説しなきゃならないわ。じゃあその演説を見よう。私たちは3人の偉大な指導者が集まったことを祝うためにここにいます。そして代表団を救い、平和への希望を守ってくれた英雄へ感謝を示すために、バカロ教と揺るぎなき者の会に代わりお伝えします。名誉ある賓客の皆様、祝賀会をお楽しみください。なんかいろいろ会話した。アルドメリドミニオンは英雄に感謝し、交渉への参加を約束しましょう。ありがとうございます、ジョー。エボンハートパクトは心から同意する。ありがとう王子。ダガーフォールカバナントもだ。我ら3人は英雄とバカロ教を支持する。ありがとうございます、陛下。いやー、よかった。その通りね、上級王。そして女王も王子も、祝賀会を始めましょうか。始めましょう。祝賀会を始めましょう。どうしたらいいの？あれ、もしかしてここから私話聞いてもらったらよかったんじゃないですか。すいませんね、一通りもう話し終わってしまっていますね。あなたを見た瞬間に分かった。この人には力があり、英雄の心を持っているって。エメリックが初めて私を見た時のようにね。あら。あなたの働きには感謝しているわ。助けが必要な時はいつでも力になる。これからどうするのですか、レディ・アラベル。休む余裕はないわ。和平交渉のため前期の城を修復しているバカロ教を手伝わなくちゃ。警備を向上させ、ダマード伯爵以外にどんな裏切り者が隠れているのか突き止めないと。それにもちろん代表団の安全も保証しなきゃね。何か他に手伝いがございますか？今は平気よ、はい、船長たちとキャスカが代表団の護衛を手伝うことに同意してくれたけど、それ以外は書類仕事と監督だけだから。和平交渉が開始されたら連絡する。もちろんまだあなたが協力してくれるならだけど、無理にとは言わないわ。説得は必要です。あ、じゃあ説得は可能だ、うん、いい答えね。メモしておかないと。このメモ、次の捜査官ベールのいいネタになりそうだわ。あら、やっぱり。すぐ作者に送ってあげないとね。あ、なんだ、自分が書くわけじゃないんだ。ところで、捜査官ベールの作者ではないのですか？作者は私のとても親しい友人だと言っておくわ。彼女のことは自分と同じくらいよく知っていると言ってもいいわね。あれ、なんか。これに関してそれ以上のことを話すつもりはないわ。さあ、群衆の前に行って賞賛を受けてきなさい。
これもしかしたらなんかあれだな、捜査官ベイル書いてる人ってさ、なんかちょっといわゆるね昔のアラベルみたいに、あ今で言うラズとかさ、ね、ナリュとか、あとダガーの輪の人たちとかね、うん、なんかそのあたりの誰かが書いてんじゃねえかな、なんかやだな、ラズだったりしたらやだな。まだ長い旅の一歩を踏み出したに過ぎない。しかしその一歩を踏み出さずして目的地にたどり着く者はいない。君には借りができた。おかげで和平の可能性はついえずに済んだ。この機会を最大限に生かすことを約束するよ。和平交渉はいつ始まるんですか？それは前期の城の再建と記念の間の修理のためにどれだけ早く作業員を動員できるかによるな。なるほど。魔術師ギルドにも知らせなければ、ベイレシアだけで結界を復旧させることはできない。それに新しい戦士ギルドの代表もだ。なるほどね。準備ができるまで同盟の指導者たちをとどめられるのですか？もちろん努力する。これだけ苦労したのだから、朝日に消える霧のように交渉を消すわけにはいかない。君は彼らが協調できることを示してくれた。この協調を礎としなければな。開始の準備が整うまで彼らを止めおかなければ。なるほど。さてと、ということはですよ、これはメインクエストはここで終わりなのかな。まあ大体はいつもね、あの助けた人たち全員勢ぞろいして、ね、大演談と、うん、まあ、いうことですから、今回はここまででしょうね。まあ近々ね、また大型のアップデート、まあ近々っていうかまた年末とかになるんだろうけど、まあこのストーリーの続きが、うん、まあハイアイル舞台にというか多分別のどこかでまああるんだろうと、それがちょっと楽しみですね。まあハイアイルの近いところなのかな。まあ、超越の方もまだ出てきてませんから、どこで何が行われるのかまだ全然想像もつきませんけれども、まあまた別のマップが用意されて、まあそこで、ストーリーが進んでいくんだろうというところでしょうね。というわけでですね、今日はここでというよりも、もうちょっとね、まあもうちょっとやっていこうかなと思うんですわ。やりきれてないところもあるだろうから。日記実績ハイアイル、ハイアイルの救世主、あシバルリクシルバーみたいなカラーもらえたね。ちょっとこれ後で試そうか。ハイアイルのスカイシャード、揺るぎなき怪のスタイル達人、これもあります。ハイアイルの釣りマスターね、太古のブレトンスタイル、クラブの位置、これはテイルズ・オブ・トリビュートか。テイルズ・オブ・トリビュートもね、そのうちやろうと思うんだけど、まだどんなね、ゲームなのかっていうのも全然把握してない。すげえあんな実績が。コンパニオン。キャンディーとする。あ、そうか。ね、このハイアイルでね、新たに仲間になった2人。まあ彼女たちの行為をね、あげると、まあクエストが、まあ発生するんだと。まあそのあたりもね、ちょっとやらないとですね。探検、後悔なし。ハイアイルの探検マスター。これは多分、他のキャラでやったよってことだろうね、この。騎士道の浜。なんかあとあれだね、コスチュームみたいなのもさっきもらったね。アラーダでやってた、うん、コンファローネ湾の錠前破りの達人、未知の探索者、ハイアイルドで、ハイアイルドでドルイドの祠を見つけた。ああそうか、祠とかあったね、そういえばね。コリ人教のために冒険を考える従者を助ける。これなんだ？
これ知らねえな。コリ人形どこにいるんだろう。クエスト。ハイアルでディフォード家の密偵を務めるパリス・セプロフのグループボスデイリージョブ30回クリアする。なるほど、ディフォード家の密偵なんだ。これもだね。カルデラの鎮火、噴出の破壊者、ハイアルで火山の裂け目を30個、玄武岩の襲撃、火器の溶岩の裂け目のボスをそれぞれ倒す。ハイアルで溶岩の裂け目を30個封印する。溶岩の管理者、ドレッドセールリーフ、これはあれだね、レイドの、うん、まあ、試練ですね。まだ私、まあお試しで行ったことはあるんですけども、クリアまで至ってないんで全然だ、何があるか分かりません。とまあそんなところでしたかね。なんかどれだっけな、まあ、クリアしたらなのか。どれだっけ、コスチューム、これだ、宮廷の旅装。あ、なるほどね、レディアラベルの衣装もらえるんだ。へえ。グレナンブラにある吸血鬼の隠れ家を一掃したと聞いた。ここには君のような人間がもっと必要だ。なるほど、ジャカーンに会えたらいいんだ。行っちゃったか。なるほどね、まあでもやっぱりレディアレベルが来てたから、やっぱり女性の人に来てほしいところあるね。どうしよう、脱ごう、コスチューム入れてねえな。よし、なんか断片、あ、今点滅したけど、断片、安政のフランダーフンディングデッキ、うん、なるほど、安政のフランダーフンディングデッキが揃ったのかな、これ、うん、だこうやって冒険していくとあれなんで、カードが充実していくってことなんだな、きっと。で、なんだっけ、なんとか教、コリニン教か。ニコリーンみたいな名前だな。まずちょっとあれだ、あれ見たいんですよ、その、カラー。どんな色なのかと。入れない。こっち側か。どれどれ、このあたりじゃない。あ、このあたりじゃないんだな。え、どこだ。シバルリックなんとか、いや上じゃないよな。あ、これだ、シバルリックシルバー。
レアなカラーじゃないんだ、アンコモンなんだ。あ、ちょっと、あ、ちょっとテカテカしてるやつだ。いいじゃない。表面加工とまではいかないけど、あ、いいね、いいシルバーです。こう光沢が出るやっぱカラーがね、やっぱ鎧には欲しいんですよ。いいな、うん、これで染めちまったらどうなのかな。例えば、あ、いいね、ピカピカだ。ただまあこの両手剣はあの色を変えれないから。いいじゃない。なんかちょっといい位の高い騎士感出てきたな。やっぱ鎧がね輝いている、鈍い色よりもこの輝きが増してる方がやっぱりちょっとね英雄感増してきますよ。いいなあ、いい色だ。これにちょっと似た感じでね、凍った血っていうねカラーもあるんだけど、それ影の部分がね赤くなっちゃうからね、なんかまがまがしいのよ。すごいキラキラ輝いててすごくいいんだけど、多分氷を表現してる部分なんだろうけどね、うん、まあ、すごくいいんだけどね、まあ影になってる分赤くなっちゃうから、ね、まあ、怪しいのよ。それに比べてその影の部分の赤い部分がなくなった状態、うん、すごくいい色。こういうの欲しかったのよ。ああ、いいなあ。青白い、とてもいいです。とても満足しております。でちょっと確認したいんだよね、その、どれだっけ、実績、ハイアイド、どれだっけな。違う、クエストだ。あれ、クエストじゃないな。これだ、冒険の発明者。コリニン教ってどこにいんだろう。ちょっと待って調べていい。これでは計算が合わない。いや、わからん。え？あ、こっちじゃないのか。こっちか。宴会場。びっくりした。でもあそこ入れんだね。あれ、ジャカーン戻ってきてるけど。あんたには感心したよ、イケてる友よ。でも同情するよ。これで各国の要人たちは、何かを成し遂げたいときにあんたを呼ぶべきだって知ってしまったんだ。きっと休む暇もなくなるだろう。かわいそうに。本当に出ていくのか、ジャカン。ああ、だがどうせいつものパターンだ。俺が身を潜めてようが面倒事がやってくる。多分俺は自鉄鋼みたいなもんなんだ、うん、ではもうレディ・アラベルのために働かないのか。勘違いするなよ。レディ・ A はいい人だし金払いもいい。だが礼儀を尽くすふりをしたり英雄みたいに振る舞ったりするのはもういいんだ。俺は盗賊だぞ。イメージってもんがある。二度とやらないとは言わないよ。いつ運命のいたずらに巻き込まれるかわからないからな。なるほどね。呼ばれたら来るかもしれないけども、自分から進んでやるわけじゃないと。
さて、というわけで、コリニーン今日見つからなかったんで戻ってきちゃいましたけども、ね、拡張パック第何だったか、何段だったか忘れましたけど、ハイアイル、ね、何だろう、今実装されているストーリーはとりあえずここまでだと、まあ、いうことで、またね、新たに、何だろう、追加のね、アップデートがあったら、またね、この続きとして、ストーリーの方を、皆さんに、ね、ご紹介していこうかと思っておりますので、よろしければ、まあ、その時はご視聴の、まあ、よろしくお願いいたしますというわけで、とりあえず少しだけ撮ろうか。ちょっとなんかねえ、ミリじゃねえや、あ、映った映った、うん、みんなが見えるように撮りたいな。よし、うん、というわけで、それまでは、しばらく、他の、ゲームだったり、エルダースクロールズのね、まあ、他の要素を配信したりすると思うんで、よろしければご視聴の方お願いいたしますというわけで、お疲れ様でした。ご機嫌さよなら。お疲れ様です。